ターダイナミックの MW08 のマイクのテストです。いかがでしょうか？この通話を Zoom で録音しています。どうでしょうか？マスターダイナミックの MW08 のマイクのテストです。いかがでしょうか？この通話を Zoom で録音しています。どうでしょうか？ B&W の PI7 のマイクのテストです。いかがでしょうか？この音声は Zoom で録音しています。どうでしょうか？ B&W の PI7 のマイクのテストです。いかがでしょうか？この音声は Zoom で録音しています。どうでしょうか？